イスラエルの国会は13日、野党8党による連立政権を60対59の賛成多数で承認しました。この結果、連続12年にわたって首相を務めてきたネタニヤフ氏が退陣することになりました。連立政権では右派のヤミナを率いるベネット元国防相が最初の2年間首相を務め、その後中道政党イェシュアティドのラピド元財務相に交代する予定です。